あなたに こんにちは、増山玲奈のドラゴンジャーナル。つながれつながれ、心の中にあるドラゴンジャーナル。ふー、こんばんは。いつもドラゴンジャーナルをお聞きいただきましてありがとうございます。映画監督の増山玲奈です。連日暑い日が続いてますよね。私が子供の時の夏ってもっと涼しかったんじゃないかなと思ったら、実際に平均気温が上がっています。特に35度以上の日が全国的に続くなど異常な暑さです。特に西日本の、豪雨被害の地域ではまだ5000人以上の方が、避難所におられる状況の中で、この暑さ、本当に地元の皆さん、ボランティアの皆さん、自衛隊員の皆さん、捜索隊の皆さんの体調が心配です。日本政府は税金をこういう時こそ使って、全国民にクーラー、全小中学校にクーラーを設備を配備するというようなことを取り組んでほしい、取り組むべきだと思います。生存権が脅かされています。実際に熱中症で日々、死者が出てるという報道があります。さて、今日の放送は先日行われていました、オウム真理教の麻原彰晃代表こと、松本智津夫氏死刑囚の死刑が執行された件について、元オウム真理教の幹部であった上祐文弘氏、現光の輪代表の、上祐氏と、ジャーナリストのおつこつ正夫さんの、対談の様子をお伝えしたいと思います。この放送は5月の29日に新宿のルノアールで、公開収録されたものの一部なんですが、以前放送して多くの反響がありました。また未公開シーンも含めまして再編集をいたしました。もちろんこのようなオウム真理教のような大量殺人、テロというのは絶対に起こしてはならないと思います。凶悪な、テロ組織が生まれないために、カルト教団が生まれないための、方法を国民全員で考えるべきだと思います。また同時に死刑を執行する、生死を決めるということに関しては、感情で流されるのではなく、死刑ということをしてもいいのかということをもっとしっかりとした議論が行われるべきなのではないかと思います。欧州も含めて先進国の中で死刑が、許されているのは日本ぐらいだと言われますけれども、もし国家がこの人は生きていてもいい、この人は生きる価値がないということを選ぶ立場にあったとしたら、その政権が判断能力がない政権になったとしたら、いつその対象が、自由に発言をする私やあなたに向かうかもしれない、そういった危険性があります。民主主義と死刑の関係をしっかりと考えるべきだと思います。では貴重な対談となります。司会進行は女優の深月ゆりやさんです。ではお聞きください。ここで本日のジャーナリストとしていらっしゃっていますおこすまさおさんにお伺いしたいんですが、はい、オウム真理教の事件についてはジャーナリストとしてはどのようなご見解をお持ちで、今回の死刑囚移送の話、そして今後オウムのようなカルト宗教が日本に出てくるかどうかについても合わせてご見解を聞かせていただけますでしょうか。はい、今上祐さんからですねお話がありましたが、ご承知のように麻原以下13人の死刑囚がですね、全国各地の高知に移送されたわけですけども、これはもう本当に建前のね理由としては、その共犯者を合わせたくないと、分離するということですが、もうこれはもうマスコミ界あるいは放送界含めてですね、これはもう死刑の準備だということはもうみんな間違いないと思ってるわけです。
で特にまあ、法務省ははっきりとは言いませんが、法務省の意向としてはね、平成に起きた事件は平成の間に解決したいと、こういう意向をお持ちのようでしてね、まあ、来年になると天皇陛下退位されますし、はい、皇太子殿下がね即位をされるわけで、まあ、その時に気が向く際に処刑をですねするわけにはいかないわけですから、はい、もし平成のうちにですね処理をしたいということであれば今年やるんだろうというふうにこう見られてるわけです。しかしまあ今女優さんも触れましたけども、これね刑事事件としては確かにその死刑判決、まあ、13人の死刑判決ということで一応決着を見てるわけですけども、じゃあ単にねこの確かに13人の方が亡くなり6000人もの方々がね被害を受けられたと、大変その本当こう日本の、まあ、刑事史って言いますかね、犯罪史に残る重大事件、あるいは宗教史にも残る重大事件なわけですから、その責任は極めて重いわけですけども、じゃあその13人をね吊るしてしまってそれで終わりということでね解決をするのかという問題があるわけですね。でこの死刑に関してはですから概ね3つぐらいの、まあ、見解があるわけです。一つはよくテレビにも出になられている被害者のですね高橋静江さんですか、ご主人が亡くされたあの方などはこのその粛々と死刑を執行してほしいと、でその死刑の、ね、執行の場面にも立ち会わせてほしいということまでおっしゃってます。そういう非常に被害者感情がやはり強い方々がね当然のことこれ死刑これを執行してほしいというご意向を持ってらっしゃる。でその一方でですね、例えば最近よくメディアでも取り上げられている麻原の死刑囚のですね三女のアーチャリー松本玲香さんですか、はい、彼女などは死刑をしないでですね生かせてもう一回そのまあそのきちんと治療も受けさせてですね欲しいということを言ってるわけです。そしてまあ彼女の場合はね僕らから見てもですねこの刑事事件での判決これを全く受け入れてなくてですね、裁判そのものを、まあ、その拒否って言いますか否定する結果をね否定するような立場にありますから、まあ確かにね娘だしいろんなそれは複雑な心情はお持ちなんでしょうけども、まあ、そういう立場から、まあ、麻原擁護論といいますかねこれは死刑はしないでくれという主張をなさってるわけです。でもう一つがですね、まあ、僕もそういう立場にあるんですけども確かにこれは麻原の責任は非常に重いと、ですから麻原の死刑執行というのは、まあやむを得ない部分もあるのかもしれない、その被害者感情も含めればですね。しかし残りの12人ですね、残りの12人、まあ、実行犯もいるわけですけども、この12人についてはですねやはり宗教上の、まあ、マインドコントロール、これに基づいてですね、これはまあ女優さんがご専門ですから、まあ僕が申し上げるのも口はばったりですが、そういうマインドコントロール下に置かれて犯した犯罪というものはですねこれ同一に扱っていいのかっていう問題がやっぱりありまして、特に今世界でね、まあ、テロが様々起こってるわけです。イスラム国とかですねタリバンとかですねいろんなものが起こってそこに多くの若者が参加をしているというこういう時代状況というものがあるわけで、また日本においてもですね格差の拡大であるとか社会的閉塞感その他さまざまな要因に基づいてですね、まあ、いわゆる、まあ、カルトというのは厳密な意味での定義はありませんが、いわゆるカルトといわれる、まあ、宗教団体、そういうものにですね走っていく若者もこれは少なくないわけですね。でこういう、まあ、時代状況あるいは社会状況をですね、変えていくといいますか、この問題をですね、解決とまでいかないまでのですね何とかしていくためにはですねやはりこのオウム事件特にその、マインドコントロール下にあってですね、まあ、人を殺害するというようなですね行為にまで走ってしまったこの12人の死刑囚たちからですねきちんと話を聞く必要があるだろうと。で特に彼らはまあ、この女優さんがですね、まあ、マインドコントロール17年目の告白という本の中でもこのマインドコントロールが解けるまで10年ぐらいかかったということを書かれてますが、僕も創学会問題をはじめとした取材でですねもうやはりかなりその宗教的マインドコントロールからですねこの解き放たれるまで時間がかかるんですね。しかしこのオウムの死刑囚たちは、まあ、ほぼ大半の方がですね大半の死刑囚が、まあ、マインドコントロールから解き始めてるあるいは解けてると、そういう状況で自分たちが行ってきたことをですね
のを改めて見つめ直すという立場におるわけですので、その人間たちをまあ、やっぱりまあ無期懲役とかですね、そういう形にしてきちんとそこからその話を聞いて、それを今後のまあカルト対策、あるいはその青少年のですね、そういうまあカルトに走らないようなそういう予防策を講じるための資料、あるいは教材にすべきではないかと、こういう考え方がまあ例えばあの脱カルト協会というようなですね、まあ学者やあの宗教家の方々が参画をしている団体などからですね、声が上がっているわけです。この死刑を粛々と執行すべきだという声と、まあ、あの死刑は回避してほしいという声と、そしてあの今申し上げたようにですね、彼らのやっぱりきちんとした証言やあの発言をきちんと後世の教材資料として取るために、まあ生かすっておかしいですけども、まあ、きちんとお話をあの聞くべく死刑を執行するんじゃなくて話を聞いた方がいいというですね、その3つの考え方があるわけで、やっぱりまあもちろん死刑制度そのものに反対している方々もおりますけども、少なくともその3つぐらいの今、まあ、見方要因というものが出ているわけですので、僕はこの麻原のオウム事件が決心、ね、全て決心をして、まあ、まさにその死刑が執行されるかどうかという岐路にまで来てしまっておりますけども、今こそもう一度ですね、オウム事件をきちんとですね検証し直すための糧とする、そういう事件が来ているんじゃないかと、はい、そういうふうに捉えるべきではないかというふうに僕は思います。なるほど、まあ、無期懲役としてお話を聞くべきではないかなというご意見でしたが、これに関して上優さんはどうお考えでしょうか。やっぱりあの、まあ、こういったことに犯罪を犯した人ですが、実際交流があって仲良かった時代もあったわけですが、それに関しての思いや、まあ、死刑はこういった、まあ、カルトに関してあるべきなのか、それとも今後こういった事件が起きないために無期懲役として話を聞くべきなのかなっていう考え方ございますが、ご見解をよろしければ可能な範囲でお聞かせいただけますでしょうか。まあ、あの反省、謝罪、賠償する私の立場ではですね、はい、こうあるべき、あるべきだということを言う資格はないと思います、はい、だからまあ端的に私が知る事実だけを言えば、オウム真理教の一連の事件は、まあ、武力によって国家転覆して麻原を日本の王にしようといった嫌いがあったんです、はい、でこれをそのまま捉えた場合内乱罪になり、はい、内乱罪の場合は刑法上首謀者以外は死刑にならない、だから最初から検察が内乱罪で捉えておったら、その弟子たちがどうのうということ、はい、兵隊がどうのうっていうのはあのなかったんですね、はい、ただ殺人殺人未遂で捉えたがゆえにということになるとは思います、はい、ただ同じ殺人殺人未遂になった以上はそのオウムの弟子たちは許すが他の殺人死刑士は許さないのかってことになると、こう公平性の問題が当然出てくると思うわけですね。 そうですね、うん、そしてもう一つあの宗教的な問題として私は思うのはあの信教の自由っていうのがあると思うんですけど、はい、信じる者の義務っていうのもあると思うんです。つまり被害者の皆さんから見れば高橋静江さんのようなあの弟子たちに対しては、お前たちが誰かを神だと信じたと、はい、じゃあそれだけでお前たちはそのものの指示で私たちの肉親かきごない肉親を殺す権利があるのか、はい、お前がその人を神と信じるときに客観的な根拠があればいいが、好き嫌いで好きと信じただけで、はい、そのものの指示があればお前人殺してもいいのかってことになると思うんですね、はい、だから信じるってことは信じる側の義務もあるんじゃないかっていう、はい、甘えんなっていう視点からはですね、あのやっぱり、これはあの教祖と同罪、信じさせる者の義務と信じる側の義務と、ね、両方あるのではないかという考え方があると思うんですが、まあ、日本は多分にやっぱりお上といって上のことはやっぱりということで、はい、最近も国会でありますけど忖度っていうのが、あと大日本帝国時代もあったと思うんですけども、はい、国民は無罪、東条英機だけは悪いという、はい、そういうのはどうなのかって、これ価値観の問題だと思うんですよね。だから信教の自由と知ってるんじゃなくて単に信じてるだけのものの義務ってあると思うんですよね。あとオウムの場合はですが、あの勝手に信じていた方々もいらっしゃると思いますが、一方では LSD によって洗脳されて信じ込まされていた方々の扱いでどうすればいいのか、つまり LSD を飲むことによって半ば精神病状態になってしまった方々が本当に自分自身の意思で信じていたのか、うん、ただあのオウム真理教のあの重大な事件に関わったものが麻原に信仰を見出した、はい、その背景にはあの LSD による体験はそれほど強くないと思いますよ、はい、なるほど。普通のヨガ仏教の神秘体験を盲信したと、はい、まあ、だからあのなんて言いますかね、
そこら辺価値観だと思いますが、はい、要するに、人間が誰かを神と信じるっていうのは、はい、人間の能力を超えたことですよね、はい、神でしか神が分かんないわけですから、うんうんうん、だから自分はこの人を神だと思たいだけであって神だとは知ってないんだと、だからこの人の指示があっても自分は人殺しちゃいけないんだっていう理性が維持されるべきだけど、しかし信仰っていうのは信じてるうちにあたかも知ってるかのようになってしまって、はい、まあ、このあと別のね、あの宗教団体の話も出るんでしょうが、はい、 そうですね、その信じてることと知ってることの区別がつかなくなってしまって、はい、神だと思いたいだけなのに神だと知ってるかのようにしてその人の指示があれば殺すということがいいのか、はい、ここら辺あの、うん、まあ、ある意味じゃどっか教育の過程でですね、はい、信教の自由といってもこれ信じる自由っていうのはその神だと知ってるわけじゃないから、その法規を超えてはいけないんだってところを教えていくっていうのはある必要じゃないかなと思います。そうですね、まさしく、まあ、そういった信じること、信教の自由のために人を殺してもいいんだったらオウムだけでなくイスラム国の行為までが正当化されることになってしまいますよね。で、まあ、あの脱カルト教会の方とか、はい、それからあのオウム真理教の事件の被害者でありながらオウム真理教信者の、まあ、脱会相談とかに乗っていた弁護士の方とか、はい、にしてみれば、まあ、要するに我が子のような信者が、はい、まあ、こうなるっていうことに対しては寛大な処置をって気も出てくると思うんですよね、はい、だからそうなってしまうんだったらやっぱり若い頃に信じる者の義務と権利、信じる権利とそのぐらいの義務っていうのをこう教育しておいて、教祖が言ったからってこうすっても免罪されないってことをこう伝えていくってことはこれからはできるのかなと思います、はい、しかしもうこうなってしまったオウム真理教の問題に関して信者の信じる責任をきつく見るか、それとも上に対しては逆らえないもんだからそうだよねみんなっていうそういった気持ちでやるかっていうのはもうこれはどうにもこうにもあの私などの立場で言うことができない複雑な問題かなと思います、はい、まあ、やっぱり国家ですか、秩序を保つには信仰の自由がありますか、その信仰の自由のように宗教の上に法律があるというような考え方もできるかと思います。うん、そうですね、やっぱりだから単に信じてるだけでその人が神だと知ってるわけじゃないんですから、はい、あのその人が支持すれば殺しでいいってことを知ってるわけじゃなくて、はい、単にそう信じたいっていうことでやってしまったわけですから、はい、それは自覚しなきゃいけないですよね。だから誰かを信じるっていうのを神とする、はい、なんか気づいてみると信者自身が自分が誰を神かを判断できる能力があるかのように思い込んじゃってるわけですよね、はい、突き詰めると信者は自分を神であるかのように位置づけてるんですよね。誰が神かを信じる判断する能力があるってことは自分が神みたいな、はい、うん、そんなところの問題っていうのをその宗教においては自覚させていくようにするといいのかなと思うんですけど、あのジョイさんは実際にオウムの一員として活動されていた時には例えば自分が神のようであったり、そして周りの市民の方が自分より劣ってる存在だとか、そんな風に世の中を見ていたんでしょうか。まあ、ともかくその質問に直接お答えしないのかもしれませんけど、やっぱり自分が反省してみると知らないうちに自尊心というか自分が価値のある存在でありたいっていうところから、はい、自分が成した神秘的な体験とか瞑想体験とかが、まあ、教祖にそれは非常に高い体験であるというふうに言われるとやっぱそう思いたいし、はい、で自分は普通の人とは違ったっていうふうに思いたいし、そういうふうに褒めて自分に価値を与えてくれる特別な価値を与えてくれる教祖は神の化身だっていうふうに言えばそのことを信じたいと思うようになるし、その人が神だ、そして自分が神から与えられた体験をしたってことを客観的に証明できないんだけどそうだと信じたいっていう気持ちがこう出てくるわけですね、はい、ただその時は自分がそういう信じたいって気持ちで信じてるんだってことに気づかないですよ。自尊心で信じてるだけであって客観的な証明はないってことは信じないし、そういうことは見たくないっていうことがあるんですよね。一種の自己マインドコントロールっていうか、教祖がまず自分を救世主だと盲信してその盲信に弟子たちもこう感染していくような感じなんで、はい、なるほど、マインドコントロールされたっていうより自己マインドコントロール集団ができたって捉えた方が今後の若い人が間違いを犯すことはないんだろうなと。だからこれからの再発防止のためにはその若い人たちに信じる場合の義務ですね、はい、それを強調した方がいいかなって思うんですけども、まあ、そういう感じです。日本は今その自分をより高い存在として思いたい気持ちが出てくるというようなことをおっしゃってたんですけれども、日本は今世界に比べても自己肯定感が子どもたちの中で足りないということがあります。だからといってすぐに、
違うものを信じて自分を高めたりっていうのは簡単に言ってはいけないと思うんですけれども、すごく危ない状況にあると思ってるんです。そうですね、はい、日常でその肯定感が得れない、自尊感情が得れない状況が長く続くとすると、何かに救いを求めてしまいたくなるかもしれない。そういった状況がもしあるとして、カルト宗教から洗脳、そして洗脳からの脱却ということを体験された上優さんがどこに気をつければいいのか、また、ひょっとしたら上優さんがこういうところに違うかもしれないけどだんだん信じていってしまったと、どこにその、人が洗脳されていってしまうポイントがあったのか教えていただけませんか。今まだ朝原を絶対してのアリフの教科の手法でもありますけど、ものすごい褒めます、はい、ものすごく褒める、要するに導く対象を、はい、だからその人が人生で他で経験してないほどに、こう称賛します。もともとカルト集団というのは世界で一番自分たちが聖なる存在、優れていると考えてますから、それに入ってくる人も優れているということになりますから、まあ、現在でも共通する陰謀論も怪しい証拠ですが、はい、あなたは選ばれたんだ、この情報、ね、あなたしか知らないんだ、他はバカなんだみたいな、まあ、先民思想とその裏にある陰謀論というのが、自分たちは選ばれたもので、はい、で選ばれたものをその外側の悪しきものは弾圧するんだって構造で、うん、周りは悪魔、自分たちは神っていう極端な善悪二元論になると、はい、もう暴力も肯定されるっていうか、やむを得ないと、うん、悪魔を退治するにはってなっちゃいますから、だからなんて言うんですかね、でもそう増山さんが言われたように自尊感情に飢えとるわけですよ、はい、若者が。でそこでこんなに褒められたことがないと、うん、いうことに客観的気づけず、もう熱くなってる段階で親の言うことも聞かないで入っていくってのは合うと思うんですよね。だから例えばこう卑屈感ですね、これをあまりこう形成しないような養育教育過程は必要なのかなと、はい、だから親が結局子供をあまりにも否定しているとですね、カルト集団とかアレフがその子供を激賞すると、あなたは世界社会ほとんど知らない、オウム事件が陰謀だとか 9.11 もそうだっていう、その世の中の真理をですね、知った珍しいというか稀な存在で、しかもこのヨガとか仏教をやる高等な生命体でって褒めるとですね、もうとにかく親よりもこっちの教団というか、はい、まあ、朝原こそ本当の親みたいな感じになっていく、はい、そういった精神的な弱みを作らないように、まあ、教育養育していく必要があるかなと思います、はい。今のお話を聞いて、イスラム国に、入っていた女性や男性のインタビューを、その記事を読んだりお話を聞いた時のことを思い出したんですけど、すごく巧みなんですよね。フランスでも性業界で働いていたりとか、そういったこう社会の中で、でシングルマザーで頑張っているとか、何かこう社会から阻害されている方がむちゃくちゃやはり褒められて、でもう社会は この人だったら全部任せていいっていうふうに思って信じてい、くと、実はイスラム国でさらにひどい目に遭うということがあったんですけれども、すごく巧みだなと思ったんです、うん、何か、はい、社会弱者を作らせないということが、うん、ひょっとしてそのカルト教団を生み出さないための一番の方法なのかもなと思いました。まあ、負け組勝ち組とか自尊感情の不足とかですね、まあ、特に親子問題とかそういうのが土壌にあって生じていることですし、あとカルト側はですね、巧みだっていうふうに社会の方側は見てても、彼らはそれを信じてやってるわけですね。自分たちは聖なる存在 で、はい、で今社会に虐げられてる人の方に聖なる存在がいるんだっていうふうに思ったりなんかすると、はい、巧みに操ろうじゃなくて、本当に一生懸命自分たちと同じようなその虐げられた人こそ聖なる存在だからと思ってこう勧誘していくわけですよ。だから彼らはそういうふうに信じ込んじゃってますから、まあ、だからカルトの集団というのは教祖からみんなそういった意味でどっか親子問題抱えている、まあ、ある意味では朝原もそうだったと思うんですよね、はい、だから朝原もそうだったんです。いや朝原こそがまさにですね、はい、親子関係が悪かった、まあ、小学校入りたてぐらいですかね、はい、要するに、盲学校に入れられた、はい、全寮制の盲学校に入れられて、はい、親から手放されたんですね、はい、その後、まあ、幸か不幸か、はい、親が自分の生活費の生活費に、はい、彼に彼の今後のために与えられるその、まあ、障害者ですから、はい、朝原は視覚障害者なんで全盲じゃないけど、そのための給付金を生活費のように使ってしまったっていうような話があるんですよ、はい、
まあ、そんなところから要するに朝原は親に対する被害感情、はい、一種の憎しみみたいのを抱いてたみたいだと。なるほど。オウム真理教っていうのはよく考えてれば聖母マリアや聖父なんとかっていないわけですよ、はい、要するにキリストの母親っていうのは聖なる存在です、はい、朝原の母親ってそうじゃなくて、朝原は父親も母親も地獄とか、ガキとか動物とか低い世界に陥ると言っています。だから救世主を生んだ親も否定するっていうことだから、そういった親と子の関係の問題、断絶が鋭く現れた宗教で、だから親と子を断絶する強い出家制度、はい、それによる坂本弁護士事件、はい、先ほど平成の事件は平成のうちにっていうんですか、平成元年1989年が坂本弁護士事件、はい、まあ、そういうふうになったので、まあ、日本の親子問題の投影みたいなところがあるんじゃないかっていうのが有田芳生さんですか、オウム専門の有名なジャーナリストで今参議院議員の方もおっしゃってるんですけど、そういった社会の土壌っていうものがこう変わっていけば完全にこう根絶するためには土壌を変えなければならないと思いますが、まあこういうふうに言うと社会の責任を転嫁するのかまで全然反省してないと、そういうふうに公安調査庁には非常に厳しく批判されるんですけど、真意としてはまあ実際やっぱそういったところがあるので、そういった社会全体の取り組みが必要なのではないかと、お前のようなものの立場の方が言うなと反省してるのかって言われるとは思うんですが、一応ちょっとこういう機会ですから言わせていただきましたが申し訳ありませんでした。まあ戦後のね、戦後の日本社会振り返ればね、この第一次新興宗教ブームというのがあったわけですね、昭和20年代、はい、それからまあ30年代にかけて創価学会なども大発展をしたわけですけど、まあ、新興宗教の入信動機というのはね、貧病僧と言われるわけですよ、はい、貧困から病気、それから僧というのはまあ人間関係の不和ですね、さっきおっしゃったようなまあ家庭内 の, その親子であったり夫婦であったり、はい、いろんな形でのそういう不和がですね、人間関係の僧国不和がその入信動機だったわけですね。それでまあ、さっき申し上げた創価学会とか霊友会とか立正佼成会とかですね、さまざま巨大教団が出たわけですけども、まあ、その後時代状況の変化とともにですね、今おっしゃられたようなさらにその細分化されていろんな問題がこう出てきてしまって、その巨大教団ではこう小回りが効かないので救いきれないというね、まあ、救いきれないというか拾いきれないという人々がたくさん出てきてしまったわけですね。それと同時に、まあ、戦後の本当にまあ教育の問題がお話出ましたけども、まあ、信教の自由、戦前の、ね、軍国教育、国家神道体制との反省からですね、やはりその宗教教育を含めて一切やらないと、でもうタブーになってきてしまったんですね、その宗教問題、あるいは宗教団体自体がね。そこがある意味そのカルトと言われるようなですね、教団が次々こう魚の竹の子のようにですね出てきてしまう大きな要因になったんですね。お骨さん言われる通りだと思いますね。最後までお聞きいただきましてありがとうございました。この放送は NPO 法人ゆずり班の会アースアート協会の提供でお送りしております。さて皆様の日々の応援をいただきまして、私増山玲奈 MX テレビ地上波にて冠番組を、スタートさせていただくことになりました。第1回目の放送が7月の22日深夜25時5分から行われます。26日には浅草の木馬亭で台湾一の美声と言われますプサンガラン合唱団を迎え、日本側の紅白歌合戦にも参加したスターライツさん、ゴスペルグループのスターライツさん、東京乙女太鼓さん、そして宮城さん、正美さん、金京子さんなど、豪華ゲストを迎えまして、台湾日本音楽フェスを開催いたします。現金を集めさせていただきます。では皆さん、7月26日は木馬亭、浅草の木馬亭で午後6時から入場料1000円でお待ちしております。プサンガラン合唱団、少女たちの合唱をお聞きしながらお別れいたします。最後までお聞きいただきまして誠にありがとうございました。